はい、こんにちは。今日はね、ちょっと小話を、したいんですけれども、ある晴れた日の午後の話です。道を歩いていたら、向こうから赤い洗面器を頭に乗せた男が歩いてきました。洗面器の中にはたっぷりの水。その男は水を一滴もこぼさないように、ゆっくり歩いてきました。私は勇気を振り絞って問いかけます。あなたはどうして赤い洗面器なんか頭に乗せて歩いているんですか？すると男は、大丈夫？ちょっと大丈夫それ。ごめんなさいね。こういう話なんですよ。オチに入るとオチがわからなくなるっていう。これ何かって言ったら、ちょっと古いんですけど、古畑任三郎シリーズの中でたびたび出てくる小話。いろんなね、演者の方がされてるんですけど、これね、4、5回、私が知ってるだけでも4、5回出てきてるはずなんですよ。で、その中でこう語られるんですけど、いつもオチになる時に、何か事件が起こったり、邪魔が入ったりして、オチが絶対にわからないっていう話があります。で、これね、脚本が三谷幸喜さんで、どうもね、昨日私どうしても気になっていろいろ調べたんですけど、どうもオチ自体は存在するらしい。ただそれを公開してないっていう感じなんですよね。ただ古畑任三郎のシリーズが終わって結構時間も経ってるっていうのもありますし、誰かそのオチ知らないかなと思って今日ちょっとお話しさせてもらってます。私がその古畑任三郎のシリーズ結構好きだったので、結構、見てるんですよね。で、同じように根強いファンの方っていうのが今もいらっしゃると思いますので、もしね、この話のオチを知ってるっていう方いたら、コメント欄でもいいので教えてもらえたらなと思ってます。ぜひね、この話詳しい方いたらコメントの方お願いしたいなと思います。